スカーブラは、イングランドノースヨークシャーの北海海岸沿いのタウン。行政上は、バラオブスカーブラに属している。歴史的には、ノースライディングオブヨークシャーの一部で、現在の町は、海抜3から70メートルの高さに、北側、西側の大遺跡の崖に競り上がるように位置している。港の周辺が、旧市街である。ノースヨークシャーでは大規模な居住エリアの一つである。 タウンの人口は約5万人で、ヨークシャー海岸では最大の休日のリゾート地である。周辺のスカルビーやイーストフィールドを含んだ都市エリアの人口は2001年時点で5万7649人であった。町は場所によって様々な顔を持っており、居住地区、商業地区、漁村、サービス産業、デジタル経済などのエリアが存在しているが、全体としては イングランド東海岸の主要な行楽地である。公式にではないが、しばしば北のブライトンと呼ばれることがある。町の住民はスカーボリアンと呼ばれている。民謡スカボローフェアで知られる大規模な市が古く開かれていたことでも有名。ありがとうございます。